皆さんどうもこんにちは、ビューティーです。今回は夏モン20世紀の夏休みのファミ通紹介をしていきたいと思います。自然豊かな場所でひと夏の思い出を。冒険の舞台はよもぎ町。ここは海と山に囲まれ豊かな自然にあふれた小さな町です。中心部には商店街やスーパーといった商業施設があり、生活に必要な店は揃っています。一方、町の周辺には港や灯台、工場などがあります。主人公たちが滞在するアスバ荘、ここは夏の間に主人公たちサーカス団が滞在するシェアハウスです。団員メンバーの他にも数人が滞在しているようです。朝食と夕食はアスバ荘の主人である京子さんが毎日用意してくれます。1ヶ月間の夏休みを満喫しましょう。本作の主人公は各地を巡って公演を行う幻サーカス団の団長の息子で、プレイヤーはこの10歳の少年になってサーカス団がよもぎ町で公演を行う8月1日から31日までの1ヶ月間を街で過ごします。ひと夏の間に主人公がどんな体験をするかはプレイヤーの手に委ねられています。1日のスケジュール。よもぎ町での1日はいくつかの必ず発生するイベントと自由に行動できる時間によって構成されています。朝食後は自由行動の時間です。夕食の時間まで自然豊かな街を走り回って気が済むまで冒険をしましょう。なお夕食後も行動をできますが、夜の海や山は危険なのであまり遠出はできません。夕食後の時間に絵日記を書いて寝ると1日が終了します。ではキャラクターを紹介します。主人公のお父さん、パパさん。キャラクターボイスは秋元陽介さんです。主人公のお母さん、姫様。キャラクターボイスは石井美沙さんです。アスバ荘の主人、京子さん。キャラクターボイスは本田真理子さん。読書好きな中学生、純子ちゃん。キャラクターボイスは長牟田萌えさんです。ひとまずできることは結構いろんなところを冒険できるといったところですね。一応中心部に、なんかマップの中心部にそういうサーカス会場のテントがあるんですかね。なんか南の西南方向ですかねになんか灯台があるようですね。というわけで今回はこの辺で、夏モン20世紀の夏休みのファミ通紹介を終了していきたいと思います。見てくださった方々、ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録および SNS での拡散をよろしくお願いします。